うち来る飯島愛さんの話を聞かせてください。飯島愛さんは、ひろゆきさんとも芸能界引退後インタビューしてますよね。飯島愛さんも仲良かったですよね。仲良かったですね。うち来るという番組の初代が相方が飯島愛ちゃん、はいはい、なんですね。僕は多分ね、BS の NHK で最初に歌番組をやるんですけども、その時の MC が僕と飯島愛ちゃんだったんですよ。渡辺プロに入る前、その後渡辺に入ることになるんですけど、はい、でうち来るやって、でもね本当にね飯島愛ちゃんってすごくて、うん、もう亡くなっちゃってね、ずいぶん経ってね、まあ、今でもお墓参り、ぐらいしか行けないんだけれども、年に1回ぐらいねお邪魔させてもらうんですけども、うん、本当にあの頃引退してね、まあ、本当に自分でこう仕事をやって新しいこうビジネスを始めると、本当それの会見の数日前に亡くなってるんですよ、はいはいはい、新規ビジネスので、その時にちょうどその頃です、今から15年ぐらいも辞める前ですよね、俺に一番最初に言ってたのは、ひでちゃん時代が変わるんだよって言われて、自分は引退するからいいんだけどっつって、何するのって言ったら、ひでちゃんこれから時代は YouTube だよって言われて、15年前ぐらいに。で誰もその頃 YouTube なんて言ってないよね、うん、で、まあ、僕なんかテレビしか考えてないから、今から15年ぐらい前でしょ、で YouTube だからって言われて、 YouTube って何って、いやいわゆるひでちゃんがさ企画書とか作ってさ出してんじゃんって、あんなん出さなくていいんだよ、もう今日から始めていいの、何言ってんのと思って、はい、僕ら段取りをね、企画書を作って局に出して制作に出して、で通って初めて絵になるわけじゃん、うん、なのに今日やりたいものは今日できるんだよ、中山秀樹のチャンネルができるんだよ、どうやってっつって、それが YouTube なんだよって説明されて一個も意味が分かんなかったんだけど、あの時やってたら一番最初だったよねそうですね、だから愛ちゃんはね、ずっと自分撮ってたんだよ、はいはい、あだからあの映像 どこにあるんですかね、どこ行っちゃったんだろうね、だからあれ YouTube でやろうとしたんだよね、そうですね、はい、だから僕その飯島愛さんのブログの一番最後のページに僕載ってるんですよね、あ本当、インタビューもしてて、ね、でその、うん、ちょうどニコニコ動画っていうサイトやってた頃で、うんうん、でそこでこういうイベントがあってみたいなところで、そういうなんかイベント来てくださって、でその時になんか僕の後ろ姿の写真がその後の飯島愛さんのブログの最後に載ってて、うん、っていうのでこう、まあ、割となんか うまくいくんだろうなこの人と思ったら突然いなくなっちゃったっていう、だってもう試供品、いわゆるまあ、アダルトグッズなんだけどね、作っていたのはね、うん、でその俺はだって試供品まで俺持ってるからね、もうだってもう発売寸前だったんだもん、カメラ回してお付きの人がいてっていうので、そうでもうさ全部製品自分で工場行って全部作ってて、結局女性にとって男ばっかりそういうのがあって女性にないっていうことでね、それがコンビニ置きたいんだと、うん、で、はいはい、だからパッケージもおしゃれにしなきゃいけないんだって、ね、そういうの作ってた、あじゃあテンガとかの流れですよね、今でいわゆるそれのおしゃれな、すごいおしゃれなやつで、すごい、もう何これ、何のブランドみたいなような感じのパッケージにして、でコンビニにこうやって普通にかけて、これをピッて取りたいんだよねっていう、それ恥ずかしくないじゃんっていうのがを作りたいって言って、もうその試供品もあるんだけども、うわかっこいいみたいな、それは本当にコンドームであったりとか含めてなんだけど、うん、そういうのもやっぱりエイズ撲滅とかもやってたから、はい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 、全部作ってたのね、でうわすごいかっこいいねって言って、で見てて、その完成してすぐだもんね、亡くなっちゃうのが、発表されたのがイブの時だった気がするんです、クリスマスだから、そうそう、クリスマスだからもう嫌になっちゃったっていうか、びっくりしちゃって、うん、その時はもう、はいはいはい、何やってんだよと思って、うん、いろいろありましたけどね、コメントでありますけど、その試供品の具合はどうでしたか、それ女性用なんだよねそう、残念ながら、そうなんだよ、申し訳ないですいいだからそれ発売させてあげたかったね、そうするとなんかそういう文化も変わったんじゃないかな、なんかその今でこそ今開放的になってるところもあるけど、うん、だって当時なんてそういうこと言うこと自体がまた口上がったい時代ですからね、うん、から今でもなんか女性でそういうの作ってる人もいますけど、やっぱそこまで大きな部分にならないですからね、うん、だからすごくやっぱり心残りだったろうなとは思いますけどね、うんうん、チャンネル登録よろしくお願いします。